はい、という感じでこの2024年2月の末にですね、ソニー FX3 を購入しました。このタイミングかよと思われるかもしれないんですけども、自分が一番思ってます。はい、まあ、自分の YouTube を見てくれてる人は知ってくれてると思うんですけども、自分は本当にもう超がつくほどのソニー α7S3 のヘビーユーザーで、まあ、制作のほとんどあのカメラでやってるし、まあ、今もね現役でバリバリ使ったりしてるんですけども、まあ、シンプルに今後ねカメラ2台体制で制作を行う機会っていうのが増えそうなのと、あと外ロケをねあえて今増やしてるんですよ、外での撮影を。でそういう時にね α7S3 でも使えるんですけど、 FX3 でこのアップデートが S3 に比べて多いじゃないですか。でその一つにこの携帯をモニター化できるっていうね、これもあるんで、いろいろと外で使う時に使いやすいかなと。でカメラ2台体制でもあるし、それやったら思い切って買ってしまおうと思って買ったんですけど、とはいえ今このタイミングで FX3 買うのってどうなんて自分もめちゃくちゃ思ったんですよ。もちろんね後継機のリークも結構あるし、まあ、せめてそのカメラがどんなカメラなのかを待ってからの方がいいんじゃないかってめっちゃ思ったんで、自分なりにねちょっといろいろリサーチしてみたんですよ。まあ、そしたらね新しいカメラ出たら出たで自分も買うと思うんですよ、まあ、使ってみたいし。ただそれで完全にその後継機の方にメインカメラを乗り換えますみたいな、ソニー FX3 も使わない、 S3 使わないってなるかって言われたら、なんかそうじゃないような気がしたんで、それだったらもう今必要やし買っとこうと思って買ったっていう背景がありますと。まあ、この FX3 というカメラに関してはソニーのシネマラインとしてリリースされてもう大体3年ぐらい経っていて、俺がメインで使ってるソニー α7S3 に関してはもう4年経ってるんですけど、まあ、現役でまだまだ使えてるし、 FX3 に関してはNetflix の認定カメラになったりで、個人でね制作してる動画クリエイターにとってはもう最強の動画機だと思うんですよ。もうこれといって目立った欠点もないし、まあ、使い方次第ですごいマルチな制作もできるから、今この現状の FX3 を完全に凌駕するような後継機はまず出ないだろうと。まあ、今現状で有力なリーク情報としてその 6K とか 8K が撮れるようになるとか、あとまあローが撮れるようになるとか言われてますけども、まあ、シンプルに 6K、8K になって画素数がね上がると、この高感度性どうなるの、デュアルネイティブ ISO の 12800 ちょっと下げないといけないのとか、そういう問題もあるし、あとまあローで撮れるっていうのも信憑性は薄くて、それやったらこのもっとラージセンサーのベニスとかブラードとかに行った方がソニーとしてもいいんじゃないかっていうのを言ってる人もいて、まあ、それもそうやなと思いつつ、まあ、個人で制作する動画クリエイターからしたらローマで使うかなって考えた時に、まあ、それがついたからといって完全にこの FX3 が乗り換えるかって言われたら、いやそうじゃないなとは思うんで、まあ、こればかりはね最終発表されるまでわからないですけど、まあ、いろいろと調べた結果、まあ、そういう風にね考えたので、このタイミングでも FX3 買いましたと。で、まあ、2台体制で制作する必要が出てきたっていうのも、まあα7S3 を2台買うっていう、まあ、選択肢もあったんですけど、まあ、どうせやったらね今アップデートのおかげで FX3 の方がね使える機能も多いし、まあ、機種は違うとはいえ撮れる絵っていうのはね α7S3 もこの FX3 も一緒なんで、まあ、こっちの FX3 を買いました。なのでまあ 100% とはね必ずしも言えないですけども、このタイミングで FX3 を買うのを躊躇されてる方がいたら、まあ問題ないんじゃないかなっていうのだけは言っとこうかなと思います。でこれなんですけど、今ねミニマムでセットアップを組んでまして、これね動画クリエイターの林さんが紹介されてたんで自分も買ってみたんですけど、これめっちゃいいなと思って、まあ、せっかくなんでここでも紹介したいなと思うんですけど、でこれ何がいいかというとですね、この携帯が今ねモニタープラスというアプリで Bluetooth でねこのカメラとつないでモニター代わりにできてるっていうのと、それをこのマグネットにつけた上でこのソニー純正の紙マイクと呼ばれるマイクもつけれると。で一応これがねこのままチルトするようになってるんですよ、こうやって。なので実際のこのカメラ側のモニターも一応開閉ができるようになると。すごくないですかこれ。これねめっちゃミニマムやけどすごいファンクショナルでいいセットアップやなと思ったんで、この部品一個一個もねちょっと紹介していこうと思います。まずこのマイクのね右側のネジ穴の方にこれですね、スモールリグのロッドクランプっていうのを買いまして、これをですね六角レンチでここにつけていきますと。で次もですねこのスモールリグのカーボンロッド 15mm を買いまして、これをねこの後ろの穴に通すんですよ、シュッと。でこの辺で止めると。でもう一個買った部品がこのナイシーリグっていうブランドから出てるロッドクランプ付きのカメラミニマウントプレート、こいつをですね、このウランジの、マグネット付きのスマホホルダー、こいつに取り付けていきます。で取り付けたらねこの穴にカーボンロッドを通していきますと。ほいで、いい感じのところまで締めると。はい、こんな感じですね、見えますかね。なのでこのスマホのねモニターをつけるところをこのロッドクランプでね、逃がしてですね左に、でここにモニターをつけると。
でこのロッドクランプね、ちょっと硬いですけどこうやって上にチルトできるので、実際のカメラのモニターもこうやって開閉の邪魔をしない感じですね。今これ Bluetooth でカメラとつないでるんですけど、ここをね有線にすることでもっともっとねこのラグが少なくて見やすいっていうのと、あとつなぐことで、ね、このスマホからカメラに給電できるらしいんですよ。まあ、自分は一番ミニマムでやりたかったんで、今 Bluetooth でワイヤレスねやってますけども、お好みでそういうセッティングされてもねいいと思います。あとまあこのセットアップ何がいいかというと、このモニターがやっぱレンズと直線で見れるから、こうやって構えて撮るときもすごい撮りやすいですね。まあ、実際のカメラのモニターとどうしてもねこうやって開いたときに左に行くじゃないですか。だからちょっとね撮るときに慣れるまで時間かかるかなって感じなんですけど、このセットアップだとねすごい違和感なく撮れますね。まあ、今日はFX3 買いましたよみたいな報告動画になっちゃいましたけども、まあ、ちょっと短めですけどもこれで終わっておこうと思います。まあ、次の動画に関してはね、今 WebCM を3つ同時並行で作ってて、それが落ち着いていきそうなので、また制作裏をね紹介していきたいと思っています。まあ、これから FX3 を使ってバリバリ動画制作もしていくと思うんですけれども、まあ、長年ね α7S3 を使ってきた身としては、まあ、そんだけ長く使ったからこそ言えるこの FX3 とのね、まあ、メリットデメリットもねお話しできたらと思うので、そういう動画も楽しみにしておいてください。では今回も最後までご視聴いただいてありがとうございました。この動画が参考になったらグッドボタンとチャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いします。あと Twitter とインスタねこちらでやってますので、気軽にフォローよろしくお願いします。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。Thank you.